ごいですね。ただ一点ありまして、今、向井さんがね、24時間で1800人とおっしゃったんですけど、6日間の効果でね、1800人。で、やってました、24時間の全部、平均で1時間130人です。これはもう7回並みの本当に、滝のような、こういうことが起きてくる時代だけども、備えがあれば何とかやっていけるということは、逆に、我々としては感じ始めています。減災ということも、これはもう新たに取り組んでいかなきゃいけない課題ではあるということが見えてまいります。その他、問題があります。ここまでは小林